員さんが広いところいいよって言ってくださっているので、ここのサイトにします。はい、皆さんこんにちは。マイアンキャンプです。本日はですね、林間にあるキャンプ場に行きました。すぐそこに黒猫がいて、私が近寄ったらどこか行っちゃいました。本日はですね、焚き火を思う存分たっぷり楽しみながら、お酒を飲んでクリスマスのディナーを楽しんでいこうと思います。それでは行くぞ。背の高い木もあって、棚が2個あるんですけど、今日は1個を車中泊、2個目をテントの方に置きます。
あ焚き火で温まるにはローチェアがいいですね。セリアで買ってきました。かわいい。クリスマスツリーにもねかけられる。なんで今日は片栗粉、千切りキャベツ、卵、トマト、薄力小麦粉、レッドペッパー、油、生ニンニク、塩コショウ、牛乳。これディズニーのアリエルです。かわいい、最高で
マヨネーズっていう感じで、ちょっと机の上に乗り切らないぐらいちょっと今日は食材があるんですけど、作っていきます。今一瞬獣の匂いしたんだけど、クマはいないので大丈夫なんですけど、絶対獣の匂いがした。絶対獣。よっ、これ持ち運びに便利だからこの容器取っとこうね。ただいまの気温が10度ですね。さっきまでこの温度計車の中に入れてたから、もうちょっと下がると思います。後でまた見てみよう。下味をつけていきます。これで10分ぐらいつけていきます。レッドチキンにしたいのでペッパー入れます。いいんじゃないでしょうか。うまくいってる。すごいいい感じ。周り誰もいないから怖いかもしれないな。ケンタッキー風 KFC 風なチキンを作ってみました。ゴディバのケーキ、これローソンに売ってました。うちカフェ×ゴディバコラボですね。サニーサイド
オーガニックスパークリング。美味しそう。めっちゃ。ケンタッキー風フライドチキンにマヨネーズ、キャベツ、ゴディバのケーキ、スパークリングワインで乾杯します。こんな感じです。美味しそう。6度7度ぐらいです。たまらんよ。フライドチキンマヨネーズにつけていただきます。いただきます。乾杯。全然違うわ。あったかい。いい感じ。いただきます。美味しい。いただきます。もうない。ケーキはゆっくり車の中で食べることにします。先にどん兵衛食べる。炭水化物を取ります。きつねうどん日清東日本限定なんだ。面白い。ミニシリーズいいな。お腹が空いた時、ちょっと炭水化物食べたい時。かわいいんだけど、こんなのあったっけ。開けた。お湯がちょうどぴったり。ちょっと足りない。沈下した可能性がある。本日何回目かわからないですが、これ3分だったかな。いいね。油揚げもひたひたでかわいい。かわいくない？こういうの見るといいよね。いただきます。おいしい。煙がめっちゃこっちに来る。
茶が飲みたい。差し込むと。差し込んだら、このコンセントを、これですね。結構登場するオールパワーズのポータブル電源使います。で、これブラックとパールホワイトがあるんですけど、私は可愛いホワイトを使ってます。アイロンしたいなとか、今みたいに車中泊ちゃちゃっとしたいなっていう時に便利なポータブル電源です。挿すと。オッケー。ティーを出します。ティーを。ビアチョ飲んで温まって、車中泊して YouTube 見る。やることがいいえ。いい匂い。乾杯。うん。うわ最高だな。おやすみなさい。ただいまの車内温度が4度です。寒いです。夜は0度まで冷えました。厚着して足元にダウンをつけたので全然寒くなかったです。食べるスープ、ホットワンタン醤油味。
粉末スープあるんだね。全然空いてなかった。今日のドリップコーヒーはスペシャルブレンド。銃の音が聞こえる。私が彼に狩りされたらどうしよう。よいしょ。軽いしな。軽いっていうのがいいんだよね。
今回は焚き火に触れる時間が多かったんですけど、めちゃくちゃ癒されるね。心も体も温まるというか、とても幸せな気持ちになりました。焚き火ずっとやってたら焚き火がなんか友達みたいになってきた。クリスマスディナーもねやれてよかったということで、今回も楽しいキャンプを過ごせました。今回は車中泊にオールパワーズのポータブル電源を使いました。動画にもね何度か登場している私が愛用しているポータブル電源なので、気になった方は概要欄チェックしてみてください。皆さんまた来週のキャンプでお会いしましょう。またね。